たちからのお話のプレゼントは魔法の電子レンジ。みんなのお家には電子レンジある？先生のお家にはね、不思議な電子レンジがあるんだよ。なんといろんなものが作れる魔法の電子レンジ。今日はみんなに見せようと思って持ってきたんだ。見てくれる？今から入れるよ。じゃーん。これが魔法の電子レンジ。今から何ができるかみんなに見せてあげるね。ご飯と塩、鮭、海苔、を入れたら何ができるかな？そうかもしれない。みんながおいしくなーれ、ちちんぷいぷいのぷいって言ってくれたら、おいしい食べ物に変わるかもしれないよ。言ってくれるかな？ありがとう。じゃあいくよ。おいしくなーれ、おいしくぷいぷいのおにぎりってさ、塩おむすびでも美味しいけれど、中に入ってるおむすびも美味しいよね。みんな何入れたい？なんだろうね、ネギがそして最後にネギも乗ってるでしょ。
栄養がいっぱいあるから、みんな、無理無理するね。栄養がいっぱい入ってるから、みんないっぱい食べて元気に過ごそうね。あ、オムライスじゃん。じゃあほら。オムライス。ほら、ほら。でしょ？はい、見ていけよ。ありがとう。せーの。おいしくなれ。おいしくなれ。ほら。
なんだろうね。なんだろう。いい